ディグをポッドキャスティングでお聞きの皆さん、金曜日担当の水野真由美です。ディグは平日夜10時から生放送。今まで通りのラジオ、ラジコに加えて番組独自のストリーミング配信でも生放送をお聞きいただけます。ぜひ一度生放送でお試しください。水野真由美でした。 D.I.G.DIGニュースサンキューラジオディグ、 TBS ラジオキーステーションに金曜日は大根仁さんと水野真由美でお送りしています、はい、それでは皆さんからいただいたメッセージをご紹介します、はい、阪神淡路大震災が起きたその日、1995年1月17日、あなたはどこで何をしていましたか。まずはラジオネームマシさんです。ありがとうございます。当時私は中学生で、西日本の中高一貫校の学生寮にいました、うん、その寮には阪神地方からの学生も大勢いました。あの日明け方、なんだか揺れているなという感触で目覚め、時間が経つにつれて周囲の阪神出身学生たちがざわめき始め、ロビーの公衆電話に行列ができていたのを覚えています、うん、実家の壁が崩れたらしいとか、本棚が倒れて俺のゲーム機が壊れたらしいとか、生々しい被害が聞こえてきたのを覚えています。ということで、まだ携帯がそれほど普及していなかった時代なんですね。あ、そうですね。公衆電話に流れていたということは、はい、続いてこちらはツイッターでいただきました DJ 陽平さんです。大分県出身です。私は当時小学校6年生、登校するなり教室中が地震の話で持ちきり、実家は朝テレビを見ない風習だったため、そこで初めて知ることになりました。その夜、父がぼそりと、もう新聞はダメだ、即時性でテレビにかなわないとつぶやいていたのを鮮明に覚えています、というツイッターでした。ありがとうございます。ということで、改めて今日のディグテーマは、阪神淡路大震災から16年、あの日岡宗修吾が体験した話ということで、本日のゲストをご紹介いたします。演出家の岡宗修吾さんです。よろしくお願いいたします。お願いします。どうも修吾君、大丈夫？こんな不謹慎な男呼んでいいんですか？いやいや、やりましょうよ。行きましょうか。はい、まあ、はい、修吾君は、まあ、さっきも言ったけど、俺の友達の同じ業界で、はい、同じテレビディレクターをやってて、ここ TBS でもあの秘密の嵐ちゃんとかをやってるんですよ。あ、そうなんですね、うん、お邪魔になっております、はい、素敵なメガネですね。褒めてくれるんですよ。だからそのグッと上げられるんですよね。ちょっと大きめのメガネで、上がべっこうですか、はい、下が金縁、ね、金縁です。なかなかアンティークなメガネで。ありがとうございます。ちょっと素敵ですが、うん、もうメガネの話はいいかな、もういいですね。テーマに行きましょうか、はい、そろそろ本編に、はい、お願いします、はい。まあ、この阪神淡路大震災は、修吾君はいくつの時に？あれね、当時21ですね、僕は。うん、学生、学生でしたね、専門学校の、うん、最後卒業がかかってて、うん、卒業できないって話になったんですよ。遊んでたから、まあ、まあ、やんちゃしてたんですよ、要するに遊びすぎて卒業できないって話 で、でまあ、もう1年留年っていう話だったんですけど、うん、なんとあのよくテストの前とかに、はい、台風来ねえかなみたいな、あるじゃないですか、学校休みなんねえかなみたいな、僕なったんですよ。それで震災で僕卒業したんですよ。不謹慎ですね。早くも不謹慎でしょ。はい、早くも不謹慎ですよ。はい、でもそれもありましたし、まあ、要は結局その震災をきっかけで学校も卒業できたし、東京に出てくることにもなったし。そうですね、もう95年上京してますからね。もともとご出身は神戸なんです。あ、神戸のご出身なんですね、はい、でその当時実家は明石の方にあるんですけど、はい、もうずっと生まれも育ちも神戸ですね。うん、はい、だからまあね、さっきも言ったけど、あれだけの被災者がいるから、もちろん悲しい体験の思い出がある方がたくさんいるけれども、一方で、まあ、中国もいろんなことを体験してるけれども、いい方に転がったということも、でも、まあ、それはでもやっぱり当たり前で、体験した人の数の分だけ物語があってしかるべきじゃない、うん、という感じで、じゃあ中国始めようか。ありますか、震災滑らない話を。滑らない話って言うと言うからじゃないですけどね。僕ね、まあ、その時何してたってのが今日のテーマですよね。そうですね、その時何をしていましたかという、僕ね、3P してたんですよ、その時。水野さん、3P というのはご存知ですか？
それぐらいは分かりますが、はい、ちなみに、男2の女の子1の内訳はいいんですか。大事なんですよ、ここ、はい、をしてたんです。それ僕生まれて初めてそういうことになっちゃって、いいのかなこれ。いいんです。そうなんですね。前の日から、だからそうですね、16日の夜に、まあ、集合したんですよね、はい、で、それはその、まあ、偉いスケベの女の子がいましてですね、3人でどうしましょうかっていう話に、まあ、なったんですよ。すいません、まだ追いつけてない私。なったんですよ、はいはい、で、まあ、当時僕21歳で、まあ、女の子も、まあ、それぐらいの年だったと思うんですけど、うん、で、その女の子が尼崎に住んでたんですね、うん、で僕はその実家は明石の近くだったんですけども、うん、で、もう一人男の子を呼んでですね、うん、行こうやないかと、うん、その女の子の家の近くに、うん、ということで尼崎に行って、うん、はい、尼崎っていうのは大阪と兵庫の県境ぐらい、まあそうですね、うん、ダウンタウン発祥の地ですよね、うん、そうすると月曜日の夜からってことですか。曜日はもう覚えてないですけど、そうかもわかんないですね。17日震災があった日が火曜日なので、はいはいはい、週の初めからそんなことを、そうですね、そのぐらいはもう曜日も何も関係ないぐらいのテンションなんですよね。その月曜日の夜にその男友達と喜びさんで、はい、天崎まで 3P3P にやろう、 3P3P 言いながら、車で向かったと、はい、親がもう乗らなくなったボロボロのカローラで僕は運転して向かったわけですよね、はい、で実際なんですか、5時46分ですよね、うん、その頃には僕実は起きてたんですよ。まあそれも大変だった、その夜は。 3P が盛り上がりすぎてもう大変なことになったんですね。どこでなさってたんですか、それは。それは尼崎のラブホテルなんですけど、はい、その女性 の、 近くの、うんうん、家の近くのホテルだったんですよね、うん、でそれでもう大騒ぎでして、うん、で女の子が、ラブホテルのちょっと円形 の、 なんていうんですか、ベッドみたいなところで寝てて、うんうん、で僕はちょっと起きて、まあなんかタバコをふーっと吸ったりですねしてて、もう一人の男が風呂入ってたんですよ、うん、ちょっと余裕こいてたんで、ね、余裕こいてましたね。そのもうことも散々してるので、うん、まあまあまあ気持ち的にはこうかなり優位な気持ちで大人になったと、大人になったな、うん、俺もっていう気分で、うん、21歳の頃ですね、21の頃です、うん、じっとしてたんですよね、うん、するとその5時46分じゃないですか、うん、ドボーンってすごい音したんですよ、うん、でそれなんなんやろうなと思って、初めその何ですかね、東京の人は何ですか、地震とかちょっと慣れてません？慣れてる。ちっちゃな揺れみたいな、すぐ目が覚めたりもしますね、うん、しますよね、うん、で関西の人ってあんまり、やっぱりその神戸なんか特にあんまないので、初めてだったんですよ、うん、地震自体が、まあ、そんな大きいのは当然初めてですし、そのちっちゃな揺れにも慣れてないんですよね、うん、でそのドーンってきて、それがそのなんですか、横揺れなら普通なんですか、電車とかでも体験したことあるような揺れなんですけど、うん、下から来るわけですよ、うん、ドーンって縦に揺れるっていうか、うん、で縦にドーンって揺れるとなると、もう本当ゴジラ的な、うん、みたいな感じになって、で結局一番初めにラブホテルってこうモニターがこうつってあったりする、その分かります？あ、ちょっとおしゃれな感じで、ね、おしゃれな感じの MTV 感覚の、うん、それちょっと寝ながらテレビが見れるみたいな、まあ、洒落たカフェとかでこうテレビがこう上に吊ってあるやつあるじゃない、はいはい、まあ、今ね、はい、スタジオのテレビがこんな感じ、はい、こんな感じですね、うん、あれがバーン落ちてきたんですよ、うん、で女の子の体にそのモニターが落ちそうになって、うん、それのを空中で僕横から押したんですよ、ね、バーンと押して大丈夫かっていう話になって、もうでも時間にしたら20秒あったのか何秒あったのかっていう話なんですけど、もうバッタバタになっちゃって、で、一番初めにしたことはえらい不思議なもんで、灰皿にですねタバコがまあ山盛りになってたんですよね。そのタバコがバッとひっくり返ってるんですよ、でひっくり返ってるのをその吸い殻を僕ずっと戻してたんですよ。それは火を気にしてですか？火の元ってなったんですよね。まずね、まずはそういう時は火の元みたいな感じに冷静ですね、なったんですけど、結局いや冷静じゃないですよ、全部消えてるんですよ。あ、そうゴミをもう一回戻すみたいな感じになってですね、もうそれは女の子もえらいパニックですよ、うん、で、
まあ、しょうがないからこう出ていこうっていう話になりまして、うん、パッと出ていくとラブホテル の, その廊下みたいなところにみんな出てきてるんですよね、うん、他の入ってきたお客さんみたいな、うん、ほなもう結構おっぱい出しちゃってる人がいるんですよ、うん、その、うん、一大事ですか、ね、一大事ですからね、うん、それでパッと見た瞬間にああこの人とこの人がしてんのかっていうのかとも思いながらそこじゃないこともいや思うんですね、そのなんかそういう時でもでバーッと降りていってであの服をバーッと着てですね降りていったらですね、うん、その警察がポンと立ってまして、うん、しお金を払うのかこのラブホはあのそれ金払ってないんですよあの1万5千ぐらいだと思うんですけど払わずに出てきちゃった、はい、払わずにその勢いでガーッと出てきてもうみんな出て行ってるんですよ、バーッと出て行ってそれどころじゃないですね、すっごい揺れなんで、うん、行ったらその警察が立ってて、はい、で信号機とかももう何もついてないんですよ、うん、でその道と道がこう何ですか隆起してというかこう道がぐっとこう盛り上がってその中に水道管みたいなのが入ってたんでしょうね、そっから噴水がバーッとこう出てて15メートルぐらいまで上がってるんですよ水が、うん、なんか綺麗みたいな、それをあの見た警察の人がじーっとそれだけ見てて、でどういうことなんですか何なんですかってもうよく分かってないので、はい、聞いたらいやもうなんか分からんってその警察の人も言っててもう近所のムームー来たおばちゃんみたいなのバーッと出てきてどないなったんどないなったってなってるんですけど、みんなもう何にも分からないっていう状態だったんですよね、うん、その時は揺れはいやだから一旦収まってるんですけど、その後何ですか余震というかあのそれが結構細かく続いてるんですよね、はい、だからたまにちょいちょい揺れたりしながらものすごいそれが不安感を煽っていく、うんっていうみたいな状況でしたよね、その車で行ってたんでしょ、車で行ってました、うん、またねそのラブホテルがあの1階に車入れれて柱がちょっとあってその上から4階ぐらいまであるみたいな田舎の郊外型のラブホテルなんですよ、めっちゃ揺れるんですよあれそのそうだろうね、足場弱いんですよあれまあそうだろうねということで、まあそういうこともあって、まあ多分その時もラブホテルのお客さんみんなバーッと出すってことが先決で、まあお金払わなかったのかも分かんなかったですね、そのでももしかしたらね崩れてしまったりっていうこともあったかもしれないですよね、そうですね、あったかもわかんないですよね、うん、でその後結局その女の子を送らなきゃダメだと、エッチな女の子、エッチな女の子が近所じゃないですか、うん、その子は近所なんでまずは、その女の子を送ろうって話になったんですよ、うん、もうすぐなんでね、うん、で送っていったらあのちょうどその、親御さんが出てこられててお父さんとお母さんがすごい、まあ、娘さんが出かけられてるんでね、心配してね、心配してるんですよ、そうですよね、心配してるところに僕と男2人が来て大丈夫ですよ娘さんは全然大丈夫じゃないんですけどさっきまであれでしたけども、うん、無事、はい、落ちてきそうなテレビモニターは僕が避けて、僕が避けました、横から落ちて、まあ、それも言えてないですけども言えないけど、はい、そしたらえらい感謝されてですねありがとうございますと、うちの娘をどうもっていう感じで、いえいえとんでもございませんと、傷一つなくお返しします、そうです、そういうことです、傷ついちゃってるかもしれないっていう感じで、その一旦女の子を、まあ、とりあえず送ったんですよ、うん、でも親御さんはね安心したでしょうね、あ、きっとものすごい安堵の顔を浮かべてらっしゃったことを覚えています、まさか賛否してたとは思ってないですからね、思ってないです、思ってないです、うん、でそっから男2人になるんですよ、うん、で車1台ボロボロのカローラですボロボロのカローラ、まあとりあえず実家に帰ろうということに、そうですね、基礎本能っていうんですかね、それでもうとりあえず何もすることないから帰るしかないですよ基礎本能そうだね、で普段は尼崎から自分の実家の近くのその明石の近くの方までっていうのは約まあ1時間もかかんないぐらい、夜中とかあの、はい、空いてるとそんなもんで、まあ、高速使って帰るとそんなもんなんですけど、結局それが1日以上は全然かかっちゃったんですよね、帰るまで、うん、24時間以上、24時間以上かかりましたね、朝6時ぐらいにじゃあその 3P やってた子を送り届けて出発したとしたら、はいはい、翌日の朝方帰ってきたみたいな、そうですね、うーんっていう感じになって、途中でその、まあ、ラジオ、まあ、当時カーナビもないし、うん、携帯もない、携帯もないですから、さっきのメールでもありましたけどね、うん、でそれがそのあのマグニチュード 7. いくつとかって言われるんですよ、ラジオで、はい、でその 7. いくつって言われても、そのマックスが100なのか2ですごいのか全然わかんないんですよ、うん、まあ、そもそも地震の感覚がないから、感覚がないから、うん、でそのラジオでその今、まあ、淡路島沖を震源地とする、うんぬんっていうのがあって、死者5人ぐらいから始まるんですよ、僕らが聞いた時にはね、うん、そっから10分ごとに100人単位ぐらいで増えていくんですよ、うん、でってこうなってきたんですよね、うん、でその震源地が淡路島沖って言われるわけですよ、うん、で淡路島沖ってこれ位置関係で言うと、僕天城崎に来て
明石の近くの実家に帰ろうとしてるんですね、うん、で淡路島沖っていうことは実家の方が全然淡路島に近いんですよ、うん、でラジオ聞くと三宮は壊滅状態って言われるんですよ、うん、壊滅状態って言われるとうち絶対アウトやん、うん、あの震源地により三宮より近いんでね、うん、なんで淡路島の近くなんですよ、うん、これはアウトだなっていう感じになるんですよね、うん、もうご両親ももちろんそちらにいらっしゃるんですね。もうそうです、あの家族もあの兄弟もいましたし、でそこでもあこれはアウトやなってなんですけど、男2人じゃないですか、うん、めっちゃくちゃテンション上がったんですよ。だって僕らは本当はそこであの実家の近くに実家で寝てたら、うん、亡くなってたかも分かんないわけじゃないですか、その、うん、今度そこにいたら、うん、それがもうスケベな気持ちで、スケベ心で、スケベ心でちょうどその日尼崎にいたおかげで助かったっていう気分になったんですよ。テンションの上がり方が、そのテンションの家族はあかんかもしれないけど、俺らはスケベが勝ったとということで、ものすっごいテンション上がったんですよ。でそのままよし、まずは、この男同士になったらもうよしガソリン入れようと。で当時さっきあのあんまりお金がなくて、その当時は1000円ずつとかぐらいしかガソリンを入れれなかったんですけど、うん、なんせホテル代浮いてますんでこっちは15,000円満タンにせえとガソリンスタンド営業してたんで、営業してるんですよ、それが、うん、またほら、いや本当はこれが本当奇跡だったんですけど、実はその後すぐあのガソリンスタンドの給油ってもう絶対 NG になるんですよ、うん、そうですよ、その地下にそのなんていうんですかガソリンのそのタンクがあって、ね、それにヒビが入って引火したらどうするんだっていう話になるんで、でただその時のもう本当直後にガソリンを給油したので、それともあいあいみたいなあいあいみたいな普通に営業したんですよ。これも満タンにしてくれと、あんま言うたことないことです、あ満タンにしてくれとか、でこのパッと入れて、満タンみたいな、はい、でそれまだお金余ってるんでパン買っていっぱい買ってガン積んで、でそのから今いざ家に帰るぞっていう男2人の旅が始まるんですね、うんうん、はい、でちなみに下も SF 映画みたいな気分だね、多分ね、あのね音的にはアキラが鳴ってます、アキラの芸能山城組ですよね、アキラのテーマがもう鳴ってマッドマックスの気分ですよね、ラッセラーラッセラーって鳴り出してその二人でテンションもうめちゃくちゃ上がっちゃって、うん、そのまま帰るんですけど、実は一人は運転できないんですよ、うん、もう片一方の男の子は、うん、はい、で僕しか運転できないんですけど、うん、結局1日かかるんで、もう途中眠たくなっちゃったりとかするんですよねそんで、ちょっともうお前運転してくれと友達にで、まあ、お供だったんですけど、でその、俺そんなやったことないよって言って、いや、ま、ゴーカート一緒やからと、これがアクセルこれがハンドル、これブレーキ、これギューッと押してって言って、あ、うんうん、ほんまやな言って簡単なもんやな言ってこいつも運転しておるわけですよ。で2人で交互に、まあ、スピードもかなり遅いんですね、うん、まあ、要は1時間に本当何センチっていうようなところも多々あるし、ということで、まあ、2人で一緒に帰っていくことになるんですけど、うん、途中でそのラジオだけが情報源なんですよ。でその、何々地域でこう引火性のガス、つまりそのが破裂しちゃって、うん、で、ここで火を起こすのをやめてくださいとか、火を扱うのに厳重に注意してくださいみたいなこうあれが入ってくるんですよね、はい、でその僕らその時ちょうどこうあの神戸市のゼンズっていうのが車に乗ってて、それを僕はあのボロボロのカローラの天井にバン張って、うんうん、でその引火性のガスが出てるところにドクロマーク書いていったんです。これを避けてみたいな、これマッドマックス気分でしょそのでその、まあ、いざかなりの時間をかけて帰っていくんですけど、うんうん、24時間以上かけて、かけそうですそうです、うん、で途中慣れたら高速ないですからね、帰るはずの高速が、うん、だからもう地道で下行くしかなくて、うん、実際一番よくこの震災で言われるあの高速がバキッと折れたところが、うん、ちょうど神戸市っていうですね、こうなんていうんですかね、まあ、標識というか、うん、でかい看板みたいな、でかい看板があったんですよ、うん、でそこ通ったらうわもう帰るはずの高速あれへんかなと、うん、でまあ、そこでねものすごいかの人が行列してなんかピースっていう記念の記念写真撮ってるところとかあったんですよね。おおなるほどと、俺らもちょっと撮ろうかということで撮りに行ったり、そんなこともまあよくしてましたよね。ちょっと価値観変わるでしょこの話今、はい、でも全部実話ですからねこれ。あ、うん、はい、
で結局その24時間近くもうちょっとかなかかって、もう一人の、男の子をまず送ったんですよ、うん、送って、その時はもう男2人なんでテンションがもうバキバキ上がってるんですけど、その子も運転もね自分もできるようになって、ね、自分もって、うん、でやったなどうやらと、まあ、当然あの電話がで、あのできないので自分の自宅がどうなってるかとか全くわからないんですよね、はい、不安ですね。いや不安は不安なんですけど、まあその男同士って不安を見せたくないみたいなことをやってる間に男気がトゥーマッチになってきて、なんで英語が出てくるんですか、ものすごい上がってもってですねその異常なテンションだったですよね、まあ、なんかちょっと映画の主人公的な気分にもなりましたね、うん、まあ、まだ結婚してないし家族、ね、自分が養ってる家族もいないし、そうですね、うん、まあ、ほんで頭も悪いじゃないですか21歳ってそうね、うん、だからもうテンションがピークに上がったっていうのはよく覚えてますね、うん、で友達を実際送って、はい、で実際今度一人になるんですよ。でそっからもまあかなりの時間をかけてか自分の自宅に帰ることになるんですけど、うん、その間になってくといきなり不安になっちゃって一人になって、で瓦礫やものすごい数の救急車とか、まあ、ヘリもめちゃくちゃ飛んでるし、そういうの見るじゃないですか。でどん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 不安になってきて、で実際家の近くに来るとでもあんまり壊れてなかったんですよ家の周りが、うん、まあ、で実際家の前にポンとついて、あのすると妹とお母さん出てきて、お兄ちゃん何してたん言って、ものすごい元気な2人が出てきましてあ、よかったなっていうところで、まあ、今から考えれば活断層っていうのを知らなかったんですよ、うん、だから震源地に近ければ近いほどやばいんだと思ってたというか、そういう被害の状況が大きいんだと思ったんですけど、うん、まあ、明石および西区とかあの辺りはなかったんですね、あんまり被害が、うん、でたまたまそういう状況で一部損壊みたいな感じの家に帰ることにまあなったんですね、うん、ここが、まあ、一回家に帰るとこまでって感じなんですけど、うん、ご家族が無事でね安心したでしょうね。まあ丸々一日おらんかったわけだよね、向こうも僕が死んでると死んでんじゃねえかと、お互い死んでると思ってた、お互い死んでると思ってたっていう感じだと思いますね、うん、どうですか水野さんここまで。いやもうだいぶちょっとびっくりな感じですが、はい、CM の後も引き続きお話をお伺いします。はい、デイデイニュース探求ラジオデイニュース探求ラジオディグ、金曜日は映像ディレクターの大根仁さんと私水野真由美でお送りしています、はい、今日のテーマは阪神淡路大震災から16年、あの日岡宗修吾が体験した話ということで、スタジオには引き続き演出家の岡宗修吾さんです。よろしくお願いします。お願いします。え、皆さんからいただいたツイッターご紹介しますねツイッターすごい反応だよ修吾君、怖いわもういやでもなんかさすがにリスナーレベルが高い、はい、全然怒ってない。あ、本当ですか。面白い面白い、はい、よかったよかった。え、まずはドリルさん、3人エッチしてた男2人で女性を家まで送ったら女性の両親にものすごく感謝された、なんだこの話あとはですね、陽蔵さん、点点点、とりあえず最後まで話を聞いてからかなあとはですね、モテキを書いた原作者の久保先生、久保光郎さんもツイッターで話してくれてるんですけど、軽い話で伝えてますけど最後の着地点はとてつもなくいい話なので安心して聞いてほしいですただ不謹慎なだけの話じゃないそうなんですよ。久保さんありがとう、ね、久保さん一 回これ イベントで聞いてますからね、うん、フォローしてくださってますが、ありがとうございます久保さん、これまでは、ちゃんとやっと24時間ぐらいかけてそうですお家に到着したっていうところですよね。着 い,、うん、はい、いてから、まあ、家族も一応無事で、はい、でそこからまあ約2ヶ月近くですね、うん、当然電車と全然動きませんので、うん、当時僕学校に行ってたんですけどそこにまあ行かなくてよくなるんですね、うん、まあ、それで結局卒業できることになっちゃうんですけどそのうやむやのうちに、まあ、かわいそうやってことでうやむやのうちになっちゃったんですね。学校大阪にあったんで、うん、でまあ何にもすることないわけですよね、うん、家はとりあえずは大丈夫だった。そうですね、まあ、最終的に一部損壊という2割以下の損害というような状況だったんですね、うん、5割以上が全壊というような判断があったんですけど、うん、でも何にもすることないから、でもそういう時ってこう何でしょうね、21歳の僕人助けしたいみたいな、うん、自分は元気だしどこも痛くないし、うん、っていう気持ちに今度なっていくんですよね。卒業もできたし、卒業もで、まあその時はまだ卒業は決定してなかったんですけど、でその
昨日まで一緒にいた、そのバカな友達いるじゃないですか、男のそれとまた合流しまして、人助けしに行こうと、要は友達いっぱい、その例えば一人で住んでる方とか、そういう人を助けに行こうっていうことにまあなるんですね、でその時にその友達が来た格好というのはまず上下迷彩でですねで胸のところに L 型ライトっていう、あの米軍ライトっていうんですか、こういうライトをつけたノリノリの男がよし集合行こうかと完全やる気になる、完全やる気なんですよ、形から入るか、形からがっちり入ってま、ね、がっちり入ってましたよね。中国はどんな格好してる、まあ僕もそれなりのやっぱりあのボーイスカウトなんで、そもそもボーイスカウト、ボーイスカウトですからあの結構な格好しまして、で2人でまあ例のボロボロのカローラ乗りまして大活躍ですね、大活躍です、ボロボロのカローラで、まずバッと一番初めに思ったのは、その僕らの共通の友人であの同棲しているカップルのあの家があったんですよ、でその子の家は、まあ、ちょっとその被災というかそのあの強かったところ、被害が大きかったところにあったので、まずそこに行こうと、いうことになってですね、携帯ないから誰も連絡取れないわけだから、連絡取れないですから、もう行くしかないんですよ、で行ってですね、するとそのもうボロボロなんですけど、電気とかももう何もついてないんですよ、やばいなっつって、入っていこうっつって、マンション、マンションとか、まあ、コーポ的な古いマンションですね、かなり、築年数の経ったマンションなんですけど、でそこに行ってですね、でゴンゴンゴンって言ったら大丈夫かって言ったら大丈夫やって言うんですよね、でちょっとドアギーギー言ってるんですけど、それをグッと開けていると、まあ、2人とも無事 で、でよかった、助けに行ってくれてというか、多分実家が遠かったので、そのあの2人はだから行くと行きようがなかったんですよね、で助けたんですけど、でその時彼女の方はですね、まあ、当時でいうとこのオリーブ少女というか、あの不思議、ちょっと不思議な感じ、おしゃれと不思議が混じっちゃったみたいな当時いたんですよ、カラサトケンさんがひっくり返りそうになってますけど、90年代中盤はそういうの子がいっぱいいたんですよ、おしゃれと不思議混じっちゃってたんですよ、よく混じっちゃって、その人の趣味が、その女性のね趣味が、キャンドル作りやったんですよ、まあ今でいうとこのキャンドル準備です絶対いると思いました今で言うところで、そのなんか自分で作ってなんかマーブル状にっていうか、なんていうんですか、なんかいろいろ色混ぜてぶっといやつから、ちょっとクレヨンとか入れたり、なんか入れたりして、なんか匂い入れたりとかことやってんですよ、素敵で、それで僕とその連れのあの男の子はそれのことに対してものすごい批判的やったんですよあの家が狭なると、で彼氏の方にもどないか言わなあかんでみたいなこんなもん、なんかキャンドルばっかり並べてって言うて、でもそのキャンドルめっちゃ役立ったんですよその震災の時、ほんでその時にその男の子がそれ見て、うん、おしゃれもたまには役立つのって言うたんが、もう爆笑してもったよ俺、あおしゃれもたまには役立つんやなって、その時思ったの、おしゃれも不思議もね、はい、おしゃれも不思議もキャンドル作りもキャンドル作りも役立つなと思ったんですよ ね、でその2人はまた今度自分の僕のうちの方に連れてきて、はい、泊まらせて、でもう一人またその次の日ぐらいでしたかね、あの女子大生だったあのえっちゃんって女の子がいたんですけど、で僕その子のことちょっと好きやったんですよ、でその子は地方から出てきてて一人暮らしやったんですよね、で、まあ、正直ちょっとしたかったんですよ俺そのこと、そのしたいなとずっと思ったんですよ、だからもうすぐに助けに行きたいっていうので、またその2人いいとこ見せたいってあるじゃないですか、うん、で行って、僕その時初めてよくバールのようなものってあるじゃないですか、犯罪とかで使われる言うじゃないですか、見たことなくないですかバールって、ないね、僕ね見たんですよその時バールでバールを渡されて、でそれでちょっと助けに行こうっていうことになって、その女の子の家にも行ったんですよ、家に行ったらそこはひどくて1階がガチャンともうなくなっちゃってるんですよ、で3階ぐらいでしたかね、その女性が住んでた、えっちゃん、女子大生のえっちゃんが住んでたところはそういうとこで、で僕らまた2人でバーッと入っていって、でそのもうドア開かないんですよそこは、要は上下っていうか上からこうグッと重みがかかっちゃって、ドア自体がもう歪んじゃって開かないっていう状態、そこでバールの登場ですよ、でグンとこう差し込んでガーンガーンと開けていくんですよ、テコの原理で開けていくんですけど、まあ、今考えればそれ絶対やったらダメなんですよね、それを開けることによってそれがそのストッパーになってて、ああそうか、でそれがポンと外れたらガンと潰れる可能性がゼロじゃないじゃないですか、そうですね、でもこっちはもうやりたい一心でバールをぶつき刺して大丈夫かエロパワーがでこう
開けていくわけですよ。でちょっと開くと大丈夫かえっちゃんって言うと大丈夫って言うんですよ。でもう出てこい出てこいって、崩れたらあかんから出てこい出てこいって言うてたら、待ってって化粧してへんねんって言うんですよ。お前何言ってんねんと、その化粧はもうええからって、待ってほなちょっと帽子だけでもって、この隙間からパッと玄関とかの隙間で見てると、あ、真っ赤のモヘアの帽子をってて鏡に向かってかぶってるんです。モヘアはええんじゃんと、何の役にも立たへんからと、柔らかすぎると素材が、そうですね、頭をちょっとね、守る、そういう、まあ、女の子って可愛いなって話なんですよ。そのおしゃれな方が多いんですね。おしゃれな方でした、まあ、神戸はおしゃれな子多いからね。神戸おしゃれタウンですから。でその女の人も連れて帰って、うん、でみんなで、まあ、ちょっとした共同生活が始まるんですね、僕のうちで、うん、で中にはね、不倫してあのマンションを与えられてる女の子ってのがいたんですよ、うん、まあ、軽い愛人みたいな、まあ、そうですね、うん、愛人的なやつで、でそんな子なんかも助けたんですけど、なんかその時やっぱちょっと思ったのは、まあ、まあ誰も助けに来ないんですよね、不倫してる女の子のところに。もちろんパトロンも家族があるわけだから。そうです、うん、その、うん、そんな忙しい時にその旦那さんというかパトロンの方は来れないんですよね、うん、家族の方にお前どこ行くねんって話になるじゃないですか。そうです、こんな大変な時にお前っていう話になって、でそれでなんか、あー、なんかちょっとあれだなっていう気分にその女の子がね気づいたと、気づいたりしてる現場も見たりして、で結局そのなんていうんですか、10人近くを、自宅の方に、連れてきて、みんなでちょっとした共同生活を、まあおいおいどんどんみんなあの実家に帰っていったりとかしてはいくんですけど、そんな感じになって、でまあでもこういう時って、まあ、あのデマがすっごい流れるんですよ、うん、よく言うじゃないですか、あの、うん、あの 9.11 のテロの時も、うん、ワールドトレンドセンターに突っ込むのを知ってた人たちがいるみたいな話とか、うん、でもそれ本当マジで、かなりそのなんですか、気象庁から実はもっと大きい地震が来るんだけども交通機関完全麻痺してるじゃないですか、うん、だから、いわゆる一般の人というかあの僕たち住民には伝えてないんだけども、うん、すごいのが来るって言われているみたいな、うん、そういう話がまことしやかにかなりのリアリティを持って、うん、どこどこのお父さんが気象庁に勤めててみたいな、そういうリアルな、でさらにうちの父親はその神戸市の市の仕事をしてたんですけど、うん、市役所の中とかでもそういう話が出てきたりしてて、なんかそういうデマが結局まあ何もなかあのそれ以上大きいものは来なかったですけど、うん、そういうのが流れたり、うん、あと阪神高速が潰れてるじゃないですか、うん、で高速潰れててちょうどあの5時46分の時に朝ガーッとその、高速を走ってた車があって、はい、で車があってその途中で切れちゃってるわけですよね、うん、でも通行止めとかしてない状況ってのは当然あるわけですよ、うん、でその阪神高速がガーッと走っていってその先っぽがないの分からずにドーンとそのまま飛んでいっちゃって、で下にあの国道が走ってるんですけど、うん、そこにダーンとついてそのまま家帰ったって通るからっていう話があるんですよ。その人もし、いやもしいたら俺会いたいんですよその人。でそのままことしやかにかなり流れてたんですよね。家帰ったら通るぞみたいな。そのそうそうグランツーリスモみたいな。そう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 。あとね一個これはあのあれやったんですけど、その被災地にですねババがいるって話になったんですよ。ジャイアントババですよ。ジャイアントババが、ジャイアントババがいるっていう話がまことしやかにまた流れるんですよ。これもデマが、いやこれデマやろっていうことで、うんうん、で本当か本当かって話になって、それは実はなんで分かんないですよ。なんかとにかくババがいるって話だけがあちこちから あちこちから伝わるんですよ。大きいから目立つしね。目立つし、うん、で実はその後僕は上京してそのテレビディレクターになるんですけども、うん、でその後その話を実は思い出してですね、はい、でそのババさんちょうどそのところに亡くなって、うん、であの奥さんの元子さんのところに実は僕その被災地にいた時にそういう話を聞いたと、ババさんがいたというような話を聞いたって、本当ですかっていう話を実際聞きに行ったんですよ、うん、聞きに行ったら、まあ、ババさんオープンには一切されてなかったんですけど、うん、あの実は本当に行かれてて、で東京から、東京から、うん、でそのファン全日本プロレスのファンクラブの方のお家を一軒一軒回られてたんですよ。うーん、でそのカバンの中にものすごいこうお水を入れたり乾パンを入れたりして一軒一軒回られてるっていうのが本当にそうだったらしくて、その時初めて僕元子さんからお写真を見せてもらったんですよ、うん、あの馬場さんが瓦礫の中を
ものすごいでね、やっぱババすげえなっていう、めちゃくちゃ荷物持てるんですよ。救援物資も、ね、いや、それはそこはね、プロレスラー、あのものすごい荷物を持って一軒一軒回られた時聞いて、それは番組に僕させてもらったんですよね。実際その写真をお借りして、番組にさせてもらったって覚えがあって、ちょっと調べたら、馬場はもともとジャイアンツの選手だったんだけど、はい、ピッチャーやってたんだけど、はい、その時にジャイアンツのキャンプが明石だったらしいね、神戸の。それでそこで奥さんの元子さんと知り合ったっていう、そういう神戸の縁もあったみたいね。そうですね。そうなんですね。じゃあその話は本当だったんですね。本当だったんです、本当だったんですよ。だから、あながちね、あの嘘じゃなかったんだあれはっていう。ババいるババいるって聞いても、だって関西の人間で東京なら分かんないですよ、ババさん近くで見たっていう方もいらっしゃるかも分かんないですけど、びっくりしちゃって、ババがいるババがいるっていうか、なんか面白いアイコンじゃないですか、その時。やっぱりそのマジかよみたいなことにはなってましたよね。でもそれすごく素晴らしいね、お話ですよね。いや、すごい良いお話でした。元子さんにもお話聞いて、元子さんもすごい涙を流されて、それをこう VTR にして、まあ一応ディレクターとしてもちゃん、まあ仕事ができたっていう感じでしたね。あと面白かったのね、僕勝手に女子タオルって呼んでるんですけど、女子タオル、女子タオルっていうのは当然そのガス水道電気ついてないところがもう全然多いわけですよ、それと水洗面所なんて動かないですよね、家族がいたらもう3日もすればケツのとこまで動きちゃうみたいな状況に流れないですからね。だから基本的にはまあ、のぐそが基本なわけですよ、でそうするとまあ、なんていうんですかね、女の人とかでも外でするじゃないですか、でもどうしても車で移動してたりしてて、こう尿意があったりとか便意があったりすると、みんなね、そのなんか慣れてくるとね、女の人はバスタオルを1枚1人1個ずつ持ってるんですよ、それはまあ手拭いたりっていうことにも使えるんですけど、簡易的なトイレになるんですよ。で周りにいる、まあ全然知り合いじゃない女性の方3人とか集まれば3つの壁ができますよね、バスタオル で、なるほど、なるほど、その中でトイレをするっていう女の人独特のルールというか、簡易トイレ作りみたいなのやつがなんかこうみんながこうやっていくことになっていったりするのも、面白いなというとちょっとあれですけど、まあすごい知恵です、知恵だなって思った覚えがありますね。そっか、中国はそういうなんか、避難所みたいなとこは僕は行ってないんですよ、避難所。でも結局そのいろんな知り合いとかもそういうのも避難所生活にいっぱいいたんで、そういうところにもいっぱい行きましたけど、でも行ってると面白くて、避難所ってその体育館とか中学校の体育館とかそういうところであるじゃないですか、あったりするとやっぱりその次の日から一回仕事に行かなきゃいけない人みたいな、のも出てくるわけですよね、会社の方を片付けなきゃいけないみたいな、でそういう人って目覚まし時計セットするんですよ、朝何時に起きなかみたいな、すると1個なったらもう全員起きてまめないかみたいな家が1個なんで、おのおのの時間がありますよね、1000年ぐらいで住んでる屋根1つみたいな感じになってくるわけですよ、でみんな感覚で起きれるようになったりとか、自分の位置が決まりだしたりとか、そういうもんですよね、でそれなんか1つのこう、まあ、家族っていうとあれですけど、共同生活にどんどんこう慣れていく、まあ神戸も都会なんで、言ってもその横の隣の家の人は誰かわからないという状況も当時あったと思うんですけど、それがやっぱりこう一丸となっていく様子って、まあしょうがないんですけど、一丸とならざるを得ないんですけど、そういうのを見るのもすごくなんか新鮮だったとみたいな感じはありますね。その食事とかはなんかあったの？その中国の家 その共同生活してるところにもなんか持ってきてくれたりとかそういうのがあったの？うちはね、たまたまなんでうちにこういっぱい皆さんを読んだかっていうと、米をいっぱい持ってたりしたんですよ。でそうです、あと近くに井戸があったりとかして、でそれでその飯盒とかでまあご飯炊くんですけど、それもボーイスカウトの体験、これボーイスカウトのあれですよ、生きてますね、初めちょろちょろ中パッパみたいな、あれじゃないですか、ほんまやなみたいな、その赤子泣いても蓋取るな、おいしいの炊けたよみたいな感じで、もう本当に街中でキャンプしてるような、まあ僕らも子供なんで、テンションがものすごい上がった覚えがありますね。そのなんかほんでやっぱり避難所とか、もしくはそのまだ避難所にまで行かない状況の時って、公園で寝泊まりされてる方とかでも結構いたんですね、でそんなんすると、まあ
皆さん聞くとやっぱり悲惨じゃないですか。で実際状況も悲惨なんですよ。亡くなった方もいっぱいいるし、はい、っていう状況なんですけど、やっぱりね誰かがねギターを持ち出したりするんですよ、うん、夜になると、うん、で普段なら聞けないようなちょっと下手くそなコピーみたいなものもがっちりしみるんですよ、うん、なんかこう、みんなが聞いてる、うん、その老若男女好きな、うん、あのなんか好きなアーティストにだけ行くのがまあ普通なんだろうと思うけど、ライブとかだったらね、でもいろんな人が本当に聴いてるっていう状況があって、うーん、僕なんかウッドストック見てないですけど、それそうかなみたいなこんな感じかな、こんなテンションかなと思ったのも覚えてますね、すごく。そのでもなんか今思えば、そのその後なんかあのカトリーナとかで、あのアメリカのニューオーリンズでしたっけ、はいはいはい、ものすごい台風でっていう時とかの略奪騒ぎみたいなのってすごくあったじゃないですか、ね、うん、お店からなんかものすごい人たちが窓バーって入っていくみたいな、うん、ああいうのは、まあ、ゼロじゃなかったと思うんですよね、はい、でよく東京に来て上京してきて、そういうのあったんでしょとか、うん、例えば強姦的なこととか、うん、窃盗であったりとかそういうことで多かったんでしょっていう話をされること多いんですけど、うん、僕は一回も見なかったです、うん、そのだから僕カトリーナのやつ時見た時に、まあ貧困の差もあるだろうし、うん、でも民度っていうのもあるかなって本当にその時ちょっと思ったんですよね、うん、みんなが、いい方向になるようにって考えてる人の方が全然多かったっていうのが、印象ですよね、うん、そんな悪い人たちじゃなかった。でもそれは地震が来る前に感じてたかっていうと、そんなことは思ってないですよね、うん、でもその自分自身も悪いことしないですもん、まあ、散々悪いこと今までしてるんですけどしてるんですけど、でもやっぱりその時にじゃあ何やんのかって言うと、助けたい、うん、人を助けたいとかっていうのが素直に思えた人の方が僕の印象ですけど多かったんじゃないかなっていうのはやっぱり思いますね、うんうん、インドじゃなくて民度ですね。民度です、民度です、はい、民度っていう言葉は分かんなくて前、聞き間違えてひどいなうん、僕らの先に次ですか。そうか、でもやっぱり普段、まあ、よくでも聞きますよね、いろんな場面でも今まで当たり前に思っていたことがそうじゃないっていうことが分かったっていう場面はいくらでもやっぱりあると思うんですけれども、うん、でもそういうお話を聞くと、うん、やっぱりそういう危機的な状況になった時に、まあ、起こっても、まあ、おかしくないって言ったら言い過ぎかもしれませんけど、うん、それがやっぱりその人たちの本質だったりとか頻度だったりとかで、そういうことがなかった、それで当たり前のことがやっぱりすごいなと思ったりとか、やっぱりあるんでしょうね、そういう時になってもね。だ結構やっぱり東京に上京してばっかりの時、神戸出身ですって言うと、まあ、当時僕95年にまさに上京してますので、はい、ものすごく皆さんこうなんて言うんでしょうね、まあ、晴れ物だよね、晴れ物に触る感じで、ね、うん、大変だったでしょう、そうですよね、詳しくは聞きませんがみたいな、はい、雰囲気で来られるんですけど、喋らせてくれって感じだった、うん、むしろ喋りたい、むしろ喋りたいでもちろんね、それで亡くなった方とかいろんな方がいるので、うん、あれなんですけど、うん、兵庫県西宮市の気楽町長さん49歳女性の方から、はい、メールをいただきました。ありがとうございます。私の家は水野さんが覚えていると話されていた、あの落ちた高速道路にバスが引っかかっていた現場のすぐそばです。映像だけ見ると周りはどうなったのかと思われるでしょうが、私の家のほか近所の数十軒の家は中のものはめちゃくちゃでしたが、意外にも大きな被害はなく、ほとんどが一部損壊という程度、電信柱が倒れなかったおかげで電気もついたので、あんなにひどい状態とは思わず、日が昇って明るくなってから家の外へ出て道路の状況を目の当たりにして改めてびっくりしました。という、当時朝8時ぐらいになると高校生や中学生が自転車でやってきて高速道路を見上げて、バス引っかかってると大騒ぎ、噂を聞いて入れ替わり立ち替わりにやってくる中高生、元気な彼らは一種の躁、状態、打つ躁のそうですね、うん、状態でお祭り気分だったのかもしれません、ということで中高生と同じだったんですね、そうですね気分的にはね、気分的には本当そうでした、うん、あ、やっぱりそうだったんですか。でもやっぱり外に出てわーって思ったっていう方もなんかこう体験してないとわからないんですけど、外に出てわかるっていうのもあるんですね、うん、なんかみんな一斉にその悲惨な状況になったと思っちゃうよね、やっぱりね、はい、思います。もう一瞬で気づくのかなと思うんですけど、うん、そうじゃないっていうことが分かりました、うん、この後も引き続きお付き合いいただきます。
それでは一部の放送局の方はここでお別れとなります。B.I.G. DIG。 金曜日のディグ、今日のテーマは阪神淡路大震災から16年、あの日岡宗修吾が体験した話ということでお送りしています。はい、皆さんからその時何をしていたでしょうかというテーマで、メールを募集していたんですが、はい、皆さんからいろんなメールをいただきました。ありがとうございます。ご紹介しますね。まずは群馬県の黒犬さんです。1995年1月17日は次女を出産していました。阪神淡路大震災が起きたことは何日かしてから知りました。娘は17日で16歳になります。家では別の意味で忘れられない日です、というメッセージです。続いては神戸市のスマゲンジパイさん、男性の方からです。罹災証明書見たことありますか、お送りします、ということで、罹災証明書、地震や火事などの災害にあった時に証明する証明書ですね、をそれを送ってくださったということで、ここにありますが罹災証明書ということで、ファックスでいただきました。申請者のまず名前、そして罹災者氏名、名前を書くところ、そして罹災場所などということで、住所、そして持ち家か住宅か借家か非住宅かという欄があります。そして罹災の程度はどのくらいかというのを申請する部分があるんですが、前回過去5割以上だと前回と、はい、先ほどね、お話にもありましたけれども、岡宗さんのところのね、2割から5割未満半壊、そして2割未満のところが一部損壊ということで、この方は前回のところに丸がしてあって、半壊、一部破壊、破損のところは×がしてあります。そして一番最後の部分に、兵庫県南部地震に伴い生じた罹災の状況は上記の通り間違いないことを証明します、平成7年2月13日ということで、はい、これが罹災証明書というものをファックスで送っていただきました。中国んちも出したのかな、提出したんだろうね。僕これも初めて見ましたけど、ありがとうございます。初めて見ました、ね、本当に。そして先ほど岡宗さんからお話もありました、流れたテーマということで、このスマゲンジパイさん送ってくださってるんですが、3つほどあります。1つ目、奈良の大仏が仰向けに倒れた。2つ目、新幹線が地面を走った。どういう話ですか。3つ目、飛び出たってこと。大阪城が壊れたということで、そして役に立ったものも書いてくださいましたよ。丸1、ラジオ、丸2、張り紙、丸3、口コミ、ということで、まあ、口コミはかなりあれでしたけどね。ちょっとね、仰向けに倒れちゃってるかもしれませんからね。まあでもラジオだろうね、やっぱり、まあ、ラジオすっごいテレビ単純につかないもんね。つかないところもありましたよね。ただほとんどの放送が全部あの亡くなった方のお名前がロールで出てくるっていうような状態だったですよね。そのやっぱりね、こう何かあった時にまずラジオっていうのはやっぱり本当なんですね。そうですね、はい、続いては新宿区の恋さん、39歳、主婦の方からいただいたメールです。はい、ありがとうございます。当時私は大学4回生でした。実家は兵庫県西宮市、大学とバイト先は神戸市東灘区と震災でもひどい地域にいました、前日の16日はアルバイトが終了した後、アルバイト先のシェフが退職されるということで、社員とバイト全員で壮行会を午前0時までやっていました、ほろ酔いの体でバイト仲間と近所の同級生の下宿先により、明け方まで友達の恋の話に付き合っていたところ、突然ゴーという低い地響きがし、横に縦にとアパートが揺れ始めました。その時はその揺れが地震であるという発想は全く起きませんでした。阪神高速と国道43号線が近かったこともあって、トラックかダンプカーが建物にぶつかったんだととっさに思ってしまいました、その揺れはかなり長い時間感じました。部屋に置いてあったお酒の瓶は全部割れてしまい、アルコールの匂いが充満する中、これはただ事ではないとみんなで外に出ることにしました。
私たちと同じように外に出て、とりあえず何が起きたのか確認しようとする人たちがたくさんいて、中には頭から血を流している人もいました。その頃はもうすべてのライフラインが止まっている状態でしたので、公衆電話には救急車や警察を呼びたい人で長い列ができていました。もう亡くなっている人や命に別状がなさそうな人は救急の対象ではない、自分たちで何とかするようにと言われたと列の前の人たちから聞き、また深井の方では高速道路が落ちたようだと噂され、とんでもない大地震が起こったのだとやっとそこで認識できたのです。電車ももちろん動いていませんですので、そこから瓦礫だらけの道なき道を歩いて家まで帰ることにしました。その道中、信号が機能していないので、自ら交差点の真ん中に立って交通整理をしている人や、ぺしゃんこになった家から人を助けようとしている人たち、亡くなった人たちを毛布でくるんで空いたスペースに並べている人など、非常時ながら人のために動いている人をたくさん見かけました。実家のあたりは古い住宅街でしたので、木造の家と電柱はすべて倒れ、壊れた瓦や瓦礫で道は潰れ、道の原型はとどめていませんでした。家の外に出ていた母と、生きていたんだ、無事だったんだと泣きながら抱き合い、半壊となったマンションから取り急ぎ必要な生活用品を運びました。空にはテレビや新聞社のヘリコプターがたくさん飛んでいてうるさいほどでした。でも私たちを助けてくれるわけではない、観察されているだけだと感じ、そのプロペラの音に嫌悪感を抱きました。その夜から尼崎にある祖母の家へ行き、一夜を過ごして、そこまでは交通手段もかろうじてありましたので、3日後は真っ黒な顔のまま通勤の時間帯に電車に乗って岸和田市の知り合いの家へ疎開しました。埃だらけの服と体、そして大きな荷物を持って電車に乗ると、周りは今までと何も変わりなく通勤する人で満員でした。反対に不思議そうな顔で見られたのを覚えています。ちょっと離れただけで別世界だと少し泣きそうになりました。結局再び実家で家族が生活できるようになったのは震災から半年後でした。水道とガスが使えるようになったのはもう暖かくなり始めた時期、大学の卒業試験も実施されず、レポート提出で単位をもらいました。私と同じ学年では6人の方が亡くなったということです。疎開していた時の楽しみはラジオでした。あの頃はテレビのバラエティ番組などは自粛されていて、毒にも薬にもならない番組ばかりが流れていました。明るい気持ちになんてなれるはずもないだろうと、震災被害者以外の人は考えたかもしれません。しかし私にとってとにかく娯楽的なものはとても必要だったのです。ずっと前から気に入っていたラジオ番組では、震災に遭った人たちに対して配慮と心遣いはありましたが、いつものようにバカ話やエッチな話を構わず放送していました。それを聞きながら笑い、うなずき、そして眠る、頑張ってという言葉よりも力づけられました。以上、断筆乱文にして、失礼しましたという。いや、素敵なメールですね。はい、どうもありがとうございました。でも岡宗さんが話してくださったお話とちょっとこう重なる部分もかなりありますね。まあまあね、恋の話してたところとかね、うん、やっぱりいろんな人がこう助けようとしてたところとか、中国も違った意味で恋の話はしてた。いえいえ、恋の話してますよ。まあでもすごい分かりますよね、今おっしゃってる話って。なんかみんながすごく、もちろん亡くな、ね、身内が亡くなった方とかのはもういるのであれなんですけど、じゃあ笑い声がなかったのかって言ったらあったと思うんですよね。で、僕その後のこう報道みたいなやつとかで、まあ要は毎年毎年この時期になると特番が組まれたりとか、このことを忘れないようにみたいな、やつがあっても、結局それってあんまり耳に入ってこないっていうか、いわゆる東京じゃなくても関西圏以外の人たちのところにはリアリティを持ってあんまり伝わってないだろうなって。でもちろんそういう作品もありますよね、震災ものというか、時ので、それって、いわゆる感動のお話じゃないとまずいみたいな、みたいなとこは、でもちろんそれはそれでいいと思うんですね。同時にその中にすごく笑いやユーモアがあったっていうことを喋る人が一人もいない
んじゃないかっていう、まあ、僕はあまり聞いたことがない、うん、いわゆる公のところでですね、うん、でそのことに対するなんかこうあのもうちょっとリアリティを持って喋れるっていうことが大事なんじゃないかなっていうのはあの上京してよく思ったことですね。その、うん、天才なんで別にだあの犯人がいたり、するわけじゃないですよね。で逆に言うとどこにでも起きるあの明日は東京かもわからないという話なので、その時にこう力になることっていうのは決してあれを忘れないようにとか、あの忘れようか忘れまいが来るもん来るんでね、あのっていうところのニュアンスを汲み取ってもらえばなと思っているなんかお話をしてるんですけど、なんかね面白かったのね、あの被災してるとそのあのなんていうんですかね、あの配給みたいなのが来るんですよ、ご飯とか、食事の、ね、食事の、うんうんうん、で僕面白いなと思ったのはね、マクドナルドがねバンズのパッキンみたいなのを、うん、はい、パンね、パン、うん、あの上下の、あんなん見たことないじゃないですか、僕ら商品になって出てくるから、ね、まだ挟む前の、挟む前のやつなんですよ、はい、挟む前のやつってなんか2つパンがセットになってて1個の袋に入ってるんですよ、はい、で当然その中のお肉とかは火も使えないし賞味期限もあるし冷凍もできてないので、あのパンだけが配られたんですね、でそこにものすごい数の行列が、できてて、で僕も行ったんですけど、でそうしてるとねその数も足りてないですと言ってもそのでバンズって分かると思うんですけど、あの上はちょっとふかふかで、下の方のバンズってなんかあの蓋みたいなちょっとおせんべいみたいな、あの細いというか少ないですよね。で例えば男女で、そういうところに並んでたりすると男の人っていうのは女の子にそのふかふかの方をあげたりするんですよ。優しいですね、でそれってモテようとしてるんですよ。あらまでいいじゃないですかそれで、いや、まあそうね、そのモテようとしてていいじゃないですか、うんうん、そういう状況のところでみんなお腹空いてるんですよ、うん、みんなお腹も空いてるけど、できっと男の人の方が普段から食べるし量だって食べるじゃないと、っていうところでなんか女の子にふかふかの方をあげたいっていう気持ちがみんなに少しでもあるっていうことがこれいいなって思ったんですよね単純に。そうですね、うん、すごいなんか素敵なで、なんかその、まあ、不倫の話もちょっと前にしましたけど、その不倫が言い悪いではなくてなんかそれをくれる男の子のこと好きになるのってそんな変なことじゃないですよね。私好きになると思いますきっとなんかね、はい、ふかふかの方くれたら好きになっちゃうと思います。なんかそんなもん何度も見ました、はい、この後のディグ深夜営業でもお話をお伺いします。よろしくお願いいたします。まだまだいっぱいあるもん ねエピソードは。そして皆さんメールツイッターありがとうございます。 D.I.G. Day 皆さんからいただいたツイッターご紹介します。ラオタさん、ディグで岡宗氏の阪神大震災からの日々を体験した話を興味深く聞く、放送だと不謹慎かもと岡宗氏を呼んだ大根さんがつぶやいていたけど、本当に不謹慎だったのは冒頭の震災の瞬間にやっていたことの話だけじゃないかと思える。まあまあ もう少し耳を傾けたいというまあ本当のことですからね続いてそこ嘘ついてもねブーハーさん、はい、岡宗さんの覚悟は受け止めなあかんでしょ、不謹慎って思う方もたくさんいるとは思いますがということです、うん、そういう話じゃないですから ね、うん、この後12時からの深夜営業でもお話をお伺いします。ぜひお聞きください。それでは一部の放送局でお聞きの方はここでお別れです。来週もニュース探求ラジオ探求ラジオディグをよろしくお願いします。この後はゆうか明日へスイッチです。デイデイニュース探求ラジオデイ深夜営業TBS ラジオニュース探求ラジオディグフライデーナイトの深夜営業、今日のテーマは阪神淡路大震災から16年、あの日岡宗修吾が体験した話ということで、スタジオには再び演出家の岡宗修吾さんです。よろしくお願いいたします。お願いします、はい、皆さんからいただいたメールをご紹介します。はい、ありがとうございます。まず新宿区のシンプル&クリーンさん、40代男性の方です。はい、今夜の阪神淡路大震災のお話、感慨深く聞いています。当時私は長野県に住んでいましたが、地震の直後から神戸にボランティアに行きました、うん、無線通信による情報伝達、そして心理カウンセリングなどをなさったそうです、うん、歌が染みたというお話、とってもよくわかります。ギターを持ったボランティアがいたので、正直な話、こんな時に歌かよと思いましたが、うん、
歌が始まるとみんなが集まり、とてもいい顔で聞いていました。物資や作業も必要ですが、歌ってすごいなって感じました。地震からしばらくした頃、コンビニに少しだけ物が増え始めたのですが、若い被災者の方がアダルト本を立ち読みしているのを見て、多少は落ち着きが戻ってきたのかなと感じました。このことは他のボランティアの方も言っていましたよ、というメールです。続いてのりこさん、女性の方からいただきました。ありがとうございます。ディグ、毎晩楽しみに聞いています。震災の特集を組んでくださったこと感謝しています。岡宗さんが先ほどおっしゃった喋らせてくれには同じ気持ちです。少し喋らせてください。私は実家が神戸市兵庫区にあり、当時は東京在住でした。たまたま妹と海外旅行へ行き、帰国し神戸の実家へ戻ったのが1月16日の夜でした。お土産を両親に見せ、夜中まで旅行話に花が咲き、翌日帰郷するために荷物を整理し終わったのが深夜でした。翌朝お別れなので、寝る前に家族全員の部屋を見て回りました。弟がストーブをつけっぱなしだったので、決して眠ったのが明け方近かったです。ドーンという音とともに体が跳ね上がって、次に気がついた時にはタンスの下敷きになっていました。娘が助け出してくれ、家族全員の無事を確認し、玄関が歪んで出られなかったので叩き割り、なんとか外へ出ました。いまだにフラッシュバックに襲われています。夫は連絡がつかず、生死不明だった私と家族を東京から車で迎えに来てくれ、とりあえず神戸を脱出しました。話し出せばキリがないのですが、今考えても不思議なのが、たまたま震災の時に私が実家にいたこと、そしてもし私がストーブを消していなければ多分火事になっていただろうということ。結局実家は全壊指定を受け、元通りになるまで多額の費用と日にちを要しましたが、震災を経験したことによって生きていることのありがたさをいつも感じ、あの瞬間に多くの人が亡くなってしまった、それを思うと未だに涙があふれる私です。決して良い経験だったという言い方はできませんが、私にとって人生において最も意味のある出来事だったと言えると思います。最後まで聞いています。頑張ってください、というメールをいただきました。本当にありがとうございます。ありがとうございます。この方はたまたま戻っていて、で明日の朝帰るからみんなのお部屋を見てたら、たまたま弟さんがストーブをつけたまんまにしていたって。なんかあったんでしょうかね、なんかそういうのがね。さあすいません、感動的なメールなんで、はい、あまりにもいい話で次喋れなくなってきました、ね、戻しますよ。さんお願いします。まだ喋り忘れてるエピソードを。なんだっけな、あのね、山口組の炊き出しめちゃくちゃうまかったんですよ。もうお膝元、お膝元ですから、はいはい、豚汁、僕食べたの豚汁だったと思うんですけど、うん、まず肉が分厚い、でたっぷり入ってるっていうので、まあ、あの神戸の人って、まあ、僕なんかもあの神戸の中学校の時って丸坊主だったんですけど、うん、で母親がのパート先が、本部の近くで、うん、よくあの僕なんかあのそういうヤクザの人に千円札もらって、あの坊主にしてこいって言われて、あの先生に怒られたらあかんぞって言われてもらってるような、まあそういう牧歌的なとこもあったりして、でそれでその実際その時は本当に行列ができる店みたいな、あのぐらいに、普段は恐ろしくて近寄れない、近寄れないんだけど、その時はものすごい行列ができて、すっごいそういういろんな物資を配ったりしてたのをやっぱ思いますね。あの時すげえ頼りになるなと思いましたもん。まあそういう人たちもね、普段、まあ、ひょっとしたらそれまでの人生、うん、ちょっといろんな人に迷惑かけてきたりもしたから、うん、こんな時ばかりはってちょっと思ったのかもしれないよね、うん、そういう気持ちがあったんだろうってやっぱり思わざるを得ない肉の厚さでしたよね。むしろ普段食ったことないぐらい、うん、これうまいなみたいな。元気つけないといけないですね。っていう感じでしたね。うん、あとなんだっけな、まあ、最後ちょっと僕が一番覚えてることっていうのがあるんですけど、はいはいはい、
僕は家族は無事だったんですけど、おばあちゃんが長田区の方にいまして、うん、まあ、一番そうですね、一番被害が大きかったですね、うんうん、でそこに、まあ、自分の父親と一緒に、まあ、落ち着いたら、まあ、おばあちゃんどうなってんだって話に、まあ、当然なりますよね、うん、で一人で住んでたんですよおばあちゃんは。でまあ、その探しに行こうということで、父親と二人で、長田区の方に行ったらもう瓦礫でも道ももうないんですよ、うん、だからそのなんていうんですか、車なんかも当然普段は入れるような道でももう全く入れないです、歩くのがまず困難っていうような状態なんで、うん、で母親のおばあちゃんのお家に着いたりしたらもう足元に屋根があって、まあ、全開っていう状態ですよね、うん、足元に屋根あったらもう確実にスペースないんで、うん、死んじゃったなと思ったんですよね。すると、まあ、父親が冷静にもう遺灰だけ持っていこうって言い出して、で、まあ、遺灰をあの仏壇にあったやつを探しにこう開けてたんです、開けたりしてたんですね、はい、でまあ、その周り の, 近隣の方ももう瓦礫を片付けず続けてるみたいな、まあ、当然すごい寒いの で, でその中パッと見るとね、まあ年の子なら二十歳ぐらいだと思うんですけど、それぐらいの女性の女の子の死体を見たんですよ。でそれは瓦礫の前にこう出てて、それは要は瓦礫の中にあると腐っちゃったり、分かんなくなっちゃったりするので、表に出されてたんと思うんですけど、でその胸にこう首のところからプレートみたいなのがその死体にかかってたんですね。でそれはそこにはこの女性、まあ、この女の子は私の娘と今日泊まってた女の子なんだけど、うちに泊まってた女の子なんだけど、娘も死んでしまって、彼女も死んでしまっているので、正直その誰か分からないと、その身分証とか持ってなかったんでしょうね、うん、で、ので、こちらに出しておきますというような、まあ、メッセージがあったんですよ。それは、まあ、もちろん配慮ですよ、中で分からなくなっちゃったり、うん、しないように表に出されてたんですね。でその時にその父親と二人でこう瓦礫を整理しながら見ると、その子がちょっとミニスカートみたいなの風なんですけど着てて、でそれがこう風なんかでこう揺れたりするとこうチラッとこうパンツが見えちゃうんですよ。こうスカートが上がって、うん、で綺麗な女の子で、でなんかそういう時ってまあ、男って別にそれエッチな気持ちじゃなくてもパッとこうスカートがあると見ちゃうんですよね。反射的に見ちゃうというか、で見ちゃったり父親も見ちゃってたと思うんですけど、でちょっと見ちゃってたりすると近所のおばあちゃんが来てそのスカートを何ともこう戻すんですね、パンツが見えないように。でなんかそれ見た時になんかこうよく合コンとかで女同士が協力する時ってあるじゃないですか。この子酔っ払っちゃってるからこの子私が責任持って返すみたいな、男人からしてみればそれやんなよっていうような気分ってあるじゃないですか。でもその時女の人が協力してる感じがすごいあったんです、年齢を超えて。死んだってあなたたちに見せていいパンチじゃないっていうのをおばあさんに言われたような、うん、なんかそんな感覚があって、あなんかそれからなんか変な合コンとかでそういうことがあってもなんていうかな、女の人の協力って嫌なことばっかじゃないというか、なんていうか変なことばっかじゃないというか、なんかちょっとうまく言えないですけど、うん、感動したんですよね。その時すごい睨まれたんですけど、おばあちゃんに、うん、何見とんねん、何見とんねんっていうのを見られたんですけど、でもその時のなんか女の人のそういうこう結託というか、うん、こういうのになんかこうグッと胸を打たれた覚えがあって、うん、でなんかこうなんか僕が震災で一番体験してなんかあれだったなと思うのは、そのなんか僕らももう都会に生きてて、でその先進国でだったりするとなんかこう自分自身のこうサイズみたいなの決めたりするし、例えば自分みたいな男にはこれぐらいの女の子じゃないと無理なんだとか、こういう女の子にはお金がいるんだとか、これぐらいの大体年収の一緒ぐらいの人と付き合ったりしたり、あの子は可愛いから私かっこいい男の子と一緒にいるのは当然でとか、なんかそういうちょっとしたルールみたいなのって蔓延してると思うんですよね。でそういうのがなんか僕の中ですごい弾けてしまったというか、うん、もうそれは貧乏であろうが金持ちであろうがブスであろうが可愛かろうが、うんうん、死んじゃう時は死んじゃうし、うん、ね、
どんな危険な状態でも生きてる人は生きてるし、なんかそういうなんていうんですかね、あんまり細かいことにとらわれずに、まあただただ生きていくっていうことがなんかこう笑いとなんか性的なことも含めてね、エッチなことを考えるとかっていうことも含めてなんかこう生きていくっていうことの意味なんじゃないかなっていうのはなんかまあ子供ながらにね、21歳の子供ながらになんとなくなんかこう感じた部分がまああったので、でそれを語るチャンスがもう全然ないんですよ、世の中で。そう、僕が別に思ったら僕は素人ですけど、そのいわゆるそのテレビでメディアでっていうことでそういうことを喋ってくれる人っていうのがすごい少なかったので、なんか今僕がこうやって喋れてほんま嬉しいなみたいなそれでちょっと勇気づけられたりね、する人がいたら嬉しいなと思うし、だって明日来るかも分かんないし、東京にも来るかも分かんないし、でも煽るばっかりの番組も多いじゃないですか、番組だったりそういうなんか要は X で近しどうやって生き延びるかみたいな恐怖心を煽って、まあ視聴率だったりとかそういうものを取ろうっていう番組みたいなものも散々見るので、やっぱりそうじゃないところで、まあ人は生きてるっていうことはこういうことなんじゃないかなっていう、まあ、僕なりの結論がそこに一つあって、それは今生きてる自分のなんかこう一つのピースにはなってますっていう、まあそういう気持ちですね。なんでちょっとシーンとしてるの。ここでゲラゲラとは思うんですよ。水野さんはね、もうさっきからたっぷり目に涙浮かべてますけど。くどけるよ、ね、今日。今日ならいけますね。岡宗さんの話を聞いて、私の祖母が今今年7になるんですけれども、関東大震災を経験しているんですよ。はいはいはい、それでやっぱり、私も先ほどの最初の話にもありましたけど、触れちゃいけない話なんだっていうのがあって、まあ、戦争とかもね、はい、結構それだけこう長生きしてらっしゃる方が身近にいるんだったら、うん、話を聞かなきゃいけない、うん、そうしないと多分もし聞けなくなった時に自分が後悔するだろうっていうのは小さい頃からなんとなくは思ってたんですね、はい、でもやっぱりいざおばあちゃんを目の前にすると、うん、やっぱり聞けなかったり、まあ、父親をおんぶして逃げたりとか、うんうん、そういう話を聞くのこっちも辛いのもあるし、うん、でおばあちゃんをまた辛い思いにさせちゃうのが一番嫌で、うん、聞けないで今まで正直いたんですよ、うん、かいつまんででしか、うん、ですぐ話題をそらしてしまったり、うん、おばあちゃん大丈夫かなって気を使ったりとか、うんうん、でも今日岡宗さんのお話を聞いてなんかちょっと変わった気がします。なんだろうっていうのはまだちょっとはっきり言えませんけど、うん、なんかそういうだけじゃないんだなとか、なんかちょっと自分が持っていたやっぱりその価値観ちょっと変わったかなって思いましたけど、尾根さんは今日はどうでした？まあ尾根はこの話はね何度か聞いてる話なんですけれども毎回笑えてすごくこう豊かな気持ちになるんですよ、うん、っていうのはやっぱりこうなんかね、そんな人間って分かりやすいもんじゃないでしょうっていう、うん、その悲惨な状況になれば絶対生きるパワーみたいなのが逆に湧いてくるし、それが、ね、うん、エロに向かおうが食べ物に向かおうが人助けに向かおうが、うん、いろんなパワーが絶対湧いてくると思うから、うん、修吾君のこの話も多分十何回聞いてると思うんだけど、はい、毎回聞いてものはやっぱこう人間ってすげえじゃんってやっぱ思うんだよね、うん、本当ですね、うん、そう考えると最初にフィリピン、あ、じゃない、ん？タイでしたっけ、うん、タイで、でね、ちょっとキャバクラみたいなところに行こうとしたのが本当にありがたいことですよね。そうですよ。それ自体は全くそんなテンションじゃないですよ。もうノリノリですけどね。チクタクでしたっけ？チクタクです。チクタク。チクタク。ですけどね。よってその話を聞いたっていうのが、あ、すごいことだったんだなって思いますね。うん、なんかねもったいないんですよねこの話。本当にもっと、ね、さっきも言ってたようなその去年とかやっぱり15年っていう区切りの年もあったから、はい、いっぱいそういう震災の特番みたいなやつだけれども、やっぱり紋切り型っていうかステレオタイプっていうか、うん、感動とか泣きとかね、そっちに、うん、もちろんそういう人たちがいっぱいいるからその物語ももちろん真実なんだけども、修吾君がその 3P から始まったこの話だって立派な真実っていうかむしろリアル、うん、ね、向こうもだってその感動的な泣きの話だってもリアルだけれども、うん、こっちの面白い話だってそれはもちろんリアル、うんうん、本
当ですね。ただ両方立ててほしいんですよね。そこに差別がないじゃないっていう、うん、不謹慎って言われればもうそれはしょうがないかもしれないけれども、うん、だってこういうこともあったよっていうのは事実なんだから、うんうん、だからもしかしたらその大震災をこの経験した方でも今もし聞いてらっしゃる方がいてで思い返してみたら面白いことがあそういえばあったなっていうのが見つかる方ももしかしたらいらっしゃるかもしれませんね、うんうん、そういえば笑えることもあったなって、うんうん、明日もね神戸に行くんだよね明日中国君は明日もこのトークイベントやりに行くんですよまさに行きますあらまあ、まあ何回かこういうラジオは初めてだけどトークイベントでやったりとかして、はい、そういえばでも地元でやってみたいねって話になってで去年俺がモテキの DVD の販売イベントで神戸にの若い子たちに呼ばれて行った時に、はい、いや俺の友達でこういう話持ってるやつがいてさっつったら、うん、そんなんめっちゃありますよみたいなあそうそうあるんですよみんな神戸の人にあるんですよそのじゃあやっぱりこういうところでするのとやっぱり実際にその地元でするのまたちょっと違うんでしょうねいや緊張してますよもろあそうなんですか全然してなさそうなんですけどもすぐ抗議団体がいたりして葛飾区の大山さん47歳の方です。震災の時大阪府豊中市にいました、うん、最初はゆらゆらとそのうちドーンと来て何が何やら分からず私は日本沈没かと思いました。ちなみに北の某国が原爆を落としたと思った人もいました、うん、落ち着いて NHK ラジオを入れたのですがまだ普通の何事もない放送で地震のニュースが入るまでが長かったです。しばらくゆらゆら揺れていて船酔いのように気分が悪かったです。当時はまだ結婚していて元旦那が外の様子を見てきました。向かいのマンションは半壊でした。当日は生協の配達日、生協さんは時間には遅れましたがちゃんと配達してくださいました、うん、もっと大きい地震が来るというのは私も聞きました。あれから16年ですか、昨日のことみたいに覚えています。あの時まだおむつをしていた娘は4月から大学生です。やはり16年ですねというメールをいただきました。やっぱりその時に生まれた方とか震災ベイビーって結構いるんでしょ。結構いるらしいんですよ。僕もその細かい数値を知らないんですけど、うん、いやそれこそなんかそのまあリセットできた人たちっていうのもいっぱいいるんじゃないですかね、うん、例えば、うん、本当にこの人と結婚していいのかなとかね、はい、だらだらついてるけどなみたいな人もいたりして、その時にそれこそバンズの話じゃないですけど、うん、ふかふかの方くれた人のこと好きになってね、うん、でもう家もなくなったし結婚しようよっていう方も、うん、いっぱいいたと思いますね。震災ベイビーみたいな話も聞きますしね、うん、その間にできた子供が次の年の6月にすごい多くの方が結婚されて、うん、で子供ができてっていうようなので新生活を始められてる方とかも、うん、いっぱいいるんで、そんなんかはもうそれをセックスしてんじゃねえかとは言わないじゃないですか、うん、そのそれがこう何でしょう、それとはね、ね、それとは全然そういう品の悪い話とそうじゃない話って分けるんじゃなくて、それは一緒にあるって、うん、共存してるっていうことがどうしたも言いたくて呼んでもらいましたありがとうございます。ユーモア大事、ユーモア大事、本当ですね、うん、最後救うのそれですよ本当ね、うん、どうもありがとうございました。岡村さん、エンディングまでここにいてくださいますので、エンディングまでよろしくお願いします。ニュースタンキューラジオディグ、ここで一旦 CM です。 D.I.G. DIG 漫画家河合克夫さんデザインの番組特製缶バッジ、当選者は足立区の近松21右衛門さん、仙台市のたっくんさん、新潟県長岡市の和彦さん、埼玉県川越市のアラフォーのあやひろママさん、そして東京都日野市の水彩さんです。おめでとうございます。そしてツイッターで香里さんからです。大根さんの言うように人間ってすごいな、人間らしさを感じるエピソードをいろいろ聞けて面白かった、いろんな人に聞いてもらいたいというツイッターをいただきました。はい、普段こんなこと言わないんですけど、うん、ポッドキャストでも今日の放送は聞けるのでそう、ね、はい、ぜひ今日聞けなかった方には、はい、ポッドキャストで聞いてくださいというふうに皆さん宗伝をしてください。岡村さん、今日はいろんなお話をしていただいて本当にありがとうございました。またぜひお話聞かせてください。ありがとうございました。それでは最後にもう一回いきましょうか、せーの3人で、せーの、さよなら、さよなら